お疲れ様です。バーファミ YouTube 支店バーテンダーの直人です。今日のおすすめはこの子、久しぶりのオールドバーボンになってしまいました。1990年代バーボンウイスキー、エヴァン・ウィリアムズ12年、簡単にご紹介したいと思います。この子も残念ながら最近終盤になってしまったバーボンウイスキーではありますが、どちらかというとエヴァン・ウィリアムズの12年、エヴァン・ウィリアムズの中でもスーパーオールドバーボンウイスキーであり、20年ぐらいでもう終盤が騒がれたり終盤と復帰を繰り返している頃なので、どちらかというと亡くなっていく長期熟成型バーボンウイスキーの中でも今後復活はあるのではないかと勝手に思っています。ラベルの色がくすんでからのエヴァン・ウィリアムズ12年は個人的にも穀物感が強く、好き嫌いは非常に分かれると思います。しかし1992年までのエヴァン・ウィリアムズ12年、とんでもない紅茶グレー状系バーボンウイスキーであり、俺バーボンが好きだよという方の中では嫌いな方はもしかしたらいないのではないかと勝手に思っています。お菓子屋さん感と果実感、そしてわずかな村人感のバランスが非常によく、余韻も長く丸くふくよかで気高い、まさに101プルーフの優等生バーボンと言えると思います。非常に面白いなと感じるのがワイルドターキー8年、そしてアイダホハーバーゴールドメダル、ウェバーゲームズ12年など、当時蒸留所もそれぞれバラバラであり熟成年数も違います。しかしなぜか92年ボトリング、その中でも同じブランド同じ熟成年数の中でもずば抜けて美味しく感じるのは僕だけなのでしょうか。エヴァン・ウィリアムズというブランドは当時はヘブンヒル蒸留所、現在ではヘブンヒルバーハイム蒸留所で作られているジンビームに続き世界でトップ2位のストレートバーボンとしての売り上げを誇るバーボンウイスキーです。名前の由来は1783年にケンタッキー州のルイビルで蒸留を開始されたというエヴァン・ウィリアムズさん。エヴァン・ウィリアムズ、黒ラベルのイメージが強いですが、それはエヴァン・ウィリアムズさんを称える標識みたいのがルイビルにあるんですけれども、それが黒と白で描かれているからそこから取られていると言われています。この子の熟成年数は12年、エヴァン・ウィリアムズは2年以上の熟成年数でストレートバーボンを名乗れますが、4年以上熟成させていることも特徴の一つだと思います。度数は101クルーフ、 50.5 度、エヴァン・ウィリアムズ好きの方にこそ飲んでほしいこの時代の12年、出会いましたら絶対にご賞味ください。いかがでございましょう。簡単ではございましたが、1990年代バーボンウイスキーエヴァン・ウィリアムズ12年、お分かりいただけましたでしょうか。最後に僕は2年間で YouTube にウイスキーの辞書を作ります。応援くださる方はぜひ高評価、そしてチャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。それではまもなく本店をオープンいたしますので、今日はここまで。また見てね。